しました。参りましょう。フィメール部門ベスト4第1カードをマスクロスのは DJ はフリー。Alright。では参りましょう。Ready Go! さあまずは相手を伺う。どちらが先に出るのか。さあ動き出せ。ブロックシェイプアンコー1本目。動くのはマヒーナ1本目。